にちは、オーメンズイレブンです。本日は山梨県に来ております。時刻は午前10時半。お腹を空かせた私は行きつけのお店に向かうことにした。天気がいいとここから富士山も見える。ちなみにこちらのトンネルは心霊スポットとして有名だが、私は風情しか感じない。店内に入ってすぐ注文し一息ついた。早い時間に来れたのでまだ空いていてよかった。サザエさん一家も来店したらしい。絵の角度的にこの座敷で一家団らんしたのか。ここ天下茶屋は太宰治の小説富嶽百景の舞台となったらしい。店内の2階には記念館も併設されている。そうこうしているうちに1品目が来た。山椒の効いた味噌が非常に美味しく癖になる味だ。とにかくうまい。そして2品目、芋団子。サクッと揚げられた芋にたっぷりのバター。おすすめの食べ方は半分に割ってからしっかりとバターを染み込ませる。見た目は悪いがこうするだけで味は全然変わる。そして目当てのキノコほうとうがお出ました。何も言うこともない。ただただうまい。唐辛子を入れ味の変化も楽しむ。残しておいた芋団子も間につまみさらに食欲が進む。幸せだ。
昼時が近づき、一気に店内が混み始めた。もう少しゆっくりしたかったが、泣く泣く店を後にした。さらにはテレビ番組の撮影も入り、ゆっくりできるどころの騒ぎではなかった。噂のトンネルを通り、甲府観光して